してしまってました。ホワイトソースをさっきに最初にホワイトソースで仕上げるっていうのが載ってます。そのワンパングラタンレシピの奥が昨日のマダちゃんの調理工程と順序が全く違うんです。先に具材を炒めて、そこにホワイトソース、マカロニを合わせる。これがどうやら下につながるみたい。なるほど。スタート。このレシピで20分の壁は越えられるのか。さらに私ちゃんにはある秘策が。トレインチ、なんともも肉からひき肉にチェンジ。確かにひき肉の方が火の入りが早そう。これもナイスアイテムかも。ひき肉を入れて、まあ、少し油がなくなるまで、先に小麦粉を具材としっかりなじませることで、ホワイトソースの失敗の一つであるダマ問題が解消されちゃうんだって。で、牛乳を入れます。で、これね、入れるでしょ。ここがパンパングラタンの真骨頂。たっぷりの牛乳でマカロニを茹でることで、マカロニ同士がくっつかず固くならない。別の鍋で茹でなくても一本ずつプリップリの食感に仕上がるんだって。なるほど。この時間いきました。いけてるかも。ほら、失恋した
日は爆食い、インボイス制度対応は爆落、初めてのパーマは爆発、インボイス制度対応は爆落、サブ長同盟は爆末、インボイス制度対応は爆落、無料プランも爆落で検索。おもちビーフ、ジューシー、ヘルシー、みんなで食べればおいしい、おもちビーフで元気。オーストラリア旅行、厚切り肉などがあるキャンペーン実施中。最近でもさ、ウサギ負けてるんだよね。そうなんですよ。勝つと思いきや。そうなんですよ、うん、で特に、和田ちゃんの相方の市川くんは2回とも勝ってるんですよね、うん、でも、それ市川くんと和田ちゃんはコンビであるけど別々の人格なんで。でも選手も亀勝ってますもん。そうなんだよ、うん、でもだからこそ、今週はウサギかもな。ちょっとここでウサギがそれではワンパングラタン対決、調理時間は20分です。調理スタート。よし、ちょっと待ってください。いいですか、はい、普段ですね、あの希釈のハンコを作ってるんですけど、得意なんですけど、未来をですね、予想した消しゴムハンコを作ってきたので、結果はこちらです。ドン、カフェ、ウィン。じゃがりこ絶対美味しいと思うな。味がしっかりついてるもん。何それ。じゃ